パワートゥーザピーポーパワートゥーザピーポーザピはい。突然どうしたんですか？パワートゥーザピーポーってちょっと言いたかったんですよね。というわけで今週もエアプレ押してもいいですかのお時間です。この番組は平成初期に生まれたアラサー男性二人が世の中に埋もれていると思い込んでいる名作を発掘して広めていこうとする番組です。パーソナリティのせんべいよりも濡れおかきの方が好きな茶です。はい、濡れおかきと言ったら調子しか出てこない桃鉄オタク龍一郎です。まあそこそこのね、あの知識マウント取ってきましたけども。なんか桃鉄でなんか濡れおかきか濡れせんべい屋さんがね、なんか調子にありましたよね。そこまでちょっと桃鉄やり込んでねえんだよな。もうちゃんと覚えとかないと勝てないですからね、あのゲーム。なんかあの出雲はすぐあの独占できるっていう記憶はあるんですけど。そうですね、出雲そば8軒の物件ですからね。はい、はい、というわけでチャーさん、本日のテーマは、はい、今日、チャーが語るのは母性について語ります。お、いや、これはなかなかの命題ですよ。はい、え、何回構成ですか？あ、一回構成ですよ。え、すごい。一回で語りきれるというのですね。はい、もちろんです。でも、これはもう突っ込みまくりますよ。もう、哲学的命題なんでね、僕はね。はい。じゃあ、しっかりですね、あの、ゆういちろうさんに母性の魅力を伝えたいなと思っています。母性の魅力？はい、母性の魅力です。あの、こんなラジオで喋る内容じゃないですよ。いやいやいや、このラジオだからこそ言いたいんですよ、僕は。母性について。エア押しかける母性のコラボレーションが今日見られるということですね。そうですね。はい、ではちょっと心して聞きたいと思います。はい、じゃあ早速語っていきます。はい、というわけでです、今回チャーは母性についてお話しするんですけども、ゆういちろうさんは母性について思うところはありますか？まず母性とは何ぞやってところが僕スタートかなと思ってて。あ、そうですね。そもそも女性のみに備わるのか、女性の中でも母にしか備わらないのか、それとも人間すべてに備わっているのかっていうところとか、まあ、いろいろ気になるところはありますね。ああ、すごい、すごいいいこと言いますね。あ、母性って映画っすよ。なんか、すごい、さ、なんかあの、人類の、こうなんていうの、ホルモン的なところの話をしようとしてるのか知らんけど、母性って映画っすよ。いや、もう僕完全に、そもそも母性とは具体的にどう定義されるのかとか、まあ、そもそも母性とは何ぞやって話を僕論じるんかなって思って、もうすごい身構えたんですけど。もう、それは、あの、ごめんなさい。エア押しじゃなくても、あの、ね、ゆういちろう、あの、ソロチャンネル作ってもらって、そっちであの、永遠と母性についての持論を展開してください。あの、一応、僕リスナーにはなるんで。いや、ありがとうございます。はい、じゃあもうちょっと、まあ、時が熟せば、ぜひね、皆さん聞いてください。はい、よろしくお願いしますね。ゆういちろうさん、母性っていう映画は知らないですか？ちょっと存じ上げないですね。じゃあ、母性についてなんですよ。2022年11月23日に公開された邦画です。あ、結構最近ですね。結構最近です。あの、ネットフリックスで、公開というか、あの、解禁されたんで、僕ちょっとずっと気になってたんで、見ようと思って、見たんですよ。夜中の12時ぐらいから。次の日仕事なのに。次の日仕事でも関係ないと。もう、これはこの映画を見るぞと思って12時から見たんですよ。すごい、決意が素晴らしいですね。はい。この映画ですよ。ホラー映画よりも怖いです。何映画なんですか、もう、そもそもは。あ、この映画は、あの、もうタイトルの通り、お母さんと娘の、まあ、ハートフルストーリーですよ。あ、じゃあ全然怖いことなんか何もないじゃないですか。ですよね。
原作側の港かなえさんなんですけど。お、雲行きが怪しくなってきたぞ。雲行きが怪しいぞ。港かなえさんって、告白の人ですよね。はい。告白とか N のためにとか夜行観覧車とかのミステリーサスペンス小説を得意とする、あの港かなえさんです。絶対ハートフルじゃないですやん。いや、そんなことない。そんなことないです。おー、じゃあちょっと聞いていきましょうか。はい。じゃあまず出演者。誰が主役なのか。主演がダブル主演っていう形になるんですけど、まず一人、戸田恵梨香お姉様。戸田恵梨香お姉様。はい。ちょっと僕気になってるんですけど、はい。ベルモット様。はい。とね、戸田恵梨香様はどう違うんですか？恵梨香お姉様か。ベルモット様と七尾様は、もうなんか、わかりません？こうなんか、もう様じゃないですか。様的な。で、戸田恵梨香さんに関しては、もう僕の推し女優なので、もう、戸田恵梨香様ですよ。戸田恵梨香お姉様なんですね。恵梨香お姉さん。まあまあ、恵梨香様って言いたいだけかもしれないんですけど。もう、喫水のド M ですやん。何回前のネタを引っ張ってくるねんっていうね。確かに。これね、いつ話しましたっけ？あれですよ。第9回か10回かその辺です。で、もう一人主役級の方がいらっしゃるんですけども。はい。娘役、長野芽郁ちゃん。あー、今をときめく、はい、大女優ですね。戸田恵梨香様と長野芽郁ちゃん、この組み合わせなんかで聞いたことないですか？いや、ちょっと、僕本当に疎くて、わからないんですけど。疎くてじゃなくて。はい。昔、僕喋りましたけど、ね。あ、あれか。箱詰めでしたっけ？正解ですよ。箱詰めの二人ですよ。おお。箱詰めでは、先輩と新任警官の二人が今度は親子で共演してます。いや、正直、戸田恵梨香さんが、なんかもう、母親役っていう視点で、なんかちょっと時代、なんか、いや、いろいろとね、なんか感じるところあるんですけど、あれですね、先輩、後輩もできて、親子なんですね、次は。はい。で、あと他に出演してるのが、三浦まさきさん、中村ゆりさんとか、高畑敦子さんで、ちょっとね、この映画に集中できない、ポイントがあるんですけど、はい。大地真央さんが戸田恵梨香お姉様のお母さんの役やってるんですよ。ああ、はい。はい。で、なんか、すごいね、映画の中で、なんか、愛がどうとか、愛だとか、すごい言うんですよ。愛をすごい言うんですよ。でもね、大地真央さんが愛が何とかとか言うと、なんか、あんたそこに愛はあるんかと。なるほど。頭の中でね、流れるんですよ。例の CM がね。そうそうそう。頭の中で流れるたんびに僕は、おかみさんって言うてるんですよ。いや、それはチャーさんサイドにも問題がありますよ。チャーさんサイドにも問題があります。まあ、それだけちょっとね、はい、この映画気をつけていただきたいですよね。大地真央さんが愛って言った瞬間に、おかみさんって言ってしまうのを、ちょっと控えていただければ楽しめるかなと思います。もう例の愛が一番の CM がちらつくけど、そこはもう抑えて見てくださいということですね。我慢せえということですよ。はい。この映画は、見てほしいので、ざっくりとしたちょっと概要だけ喋りますね。はい。戸田恵梨香さん演じる田所留美子はですね、大地真央さん、お母さんですね。お母さんに、もうものすごく大事に育てられた箱入り娘ですよ。うんうん、で、戸田恵梨香お姉様演じる留美子が、絵画教室で、
あの、田所哲司っていう、男の人と出会うんですね。で、この二人が結婚して、さやかという名前の娘、永野芽郁ちゃん演じるさやかが誕生します。うんうん、で、そこからの、まあ、あの、ルミ子とさやかの親子関係の話。結構、回想がメインになるんですけど、はい。この物語の最初はですね、ある日女子高生がですね、倒れてるところが発見されて、それが事故なのか自殺なのか分かりませんよと。で、この事件がニュースで、新聞とかで、テレビとかで流れた後に、母親の言葉が載ってあって、それがこの物語の重要なワードになるんですけども、愛与う限り娘を愛しなさいというワードなんですよね。はい。これちょっと難しい言葉なんですけども、まあ、この言葉からですね、永野芽郁ちゃんと戸田恵梨香お姉様のこう回想が始まって、まあ、二人の親子関係がどんなものだったのかっていうのが描かれていくんですけれども、なぜこの映画がホラー映画よりも怖いのか。はい。ちなみに雄一郎様、どの辺が怖いのかなって思いますか？まず、スタートから、ね、まあ、もう、結末は、ハッピーエンドじゃなさそうですよね。この手のパターンって、あれですよね、発見された女子高生が、娘で、そこに至るまでを、回想で描くみたいなパターンが、まあ、王道かなって思うんですけど、はい。でもこれは港かなえさんの原作なので、そんなベタな展開ではございません。おお。この物語は、お母さんであるルミ子。お母さん、自分のお母さんにものすごく愛されて、大事に大事に育てられた箱入り娘が、自分がお母さんになった時に、どういう親になってるのか。で、その親から生まれた娘、さやかは、どういう、人間なのかっていうところなんですよ。はい。で、あんまり喋るとネタバレになるんで、もうむちゃくちゃちょっともうざっくりしか言わないんですけど、やっぱりその、すごくね、人間臭い。とにかく。こういう家庭環境で育ったらこういう人間になるなとか、また別のこういう家庭環境になったら、こういう人間に育つな、みたいな。すごく、人間の育った環境でどういう風になるのかっていうのが、ものすごくこう、リアルに描写されてるような気がするんですよ、この映画。ああ。じゃあ、それが、ホラー映画より怖いっていうところになるんですか？そうですね。人間の、まあ、じゃあ人間性ですかね。そういう内面の、ね、うん、恐怖。いや、それめちゃくちゃわかりますよ。ホラー映画って、どこまで行っても、現実味がなかったりするというか、はいはい。まあ、ありえないよねっていう、なんか、ちょっと自分の中に、メタ認知というか、こう意識があるじゃないですか。はい。まあまあ、現実じゃないからみたいな。はいはい。でも、この手の映画っていうか物語って、もうなんか、実は隣の家の人がこうかもしれないぐらいのリアル感があるじゃないですか。まあ確かにそうですね。ねえ、なんなら明日は自分の身に降りかかってくるかもみたいな。はいはい。その手の恐怖あるなってちょっとわかりますね。で、この映画、まあ内容も結構面白いこと、この上ないんですけど、ビビるんですよ、とにかく。ちょっと待ってください。なんか、はい、まあ、全くついていけないんですけど。はい、まあ、映画の本編は、のストーリーは、もう実際映画見てほしいんで、映画を見たくなるような要素をちょっと発表するとですよ。キャスティングされてる、戸田恵梨香お姉様、永野芽郁ちゃん、そして大女優、高畑淳子さん。ああ、はい。この3人の演技力が、むちゃくちゃエグいです。特に、僕ね、高畑淳子さんって結構バラエティに出てる、なんか、
反、なんかバラエティ班みたいな女優さんだっていうイメージがあったんですよ。はい。でも、この人の演技がもうすごすぎて、もう途中からもう、高畑厚子怖え、みたいな、なるんですよ、この映画。あ、そうなんですね。この人こんな演技力えげつないんや、と。おお。そこにプラス、まあ、主演、戸田恵梨香様。戸田恵梨香様のね、箱入り娘からスタートして、結婚して自分がお母さんになって、で、その、まあ、もうぶっちゃけて言うと、まあ、この、戸田恵梨香お姉様がお母さんになった後がすごい問題なんですけど、その、ちょっとね、まあ、言ったら土地狂った お母さんを演じる戸田恵梨香様を見てて、すごい、痺れます。こんな演技、すごいぞと、とにかく。うんうん。で、長野めいちゃんも、やっぱり若くて、ね、若いのにすごい、この子も演技上手で。うん。この映画の、長野めいちゃん、演技力すごいっすよ。とにかく透明感えぐいっす。あ、透明感？はい、めちゃくちゃ可愛いっすね。なるほど。もともとあんまり好きなタイプの顔じゃなかったんですけど。ああ、好みの顔ではなかった。はい。でも、長野めいちゃん、髪の毛、前髪とか全部上げてもめちゃくちゃ可愛いな、この子と思って。確かに前髪の力強いですからね。まあ、で、この映画の一番リアルで、すごく面白いなって思った場面を一つ紹介させてほしいんですよ。はい。ちょっと、この場面の登場人物いう、三人いるんですけど、二人、誰かって言ったらすごいネタバレになっちゃうんで、長野めいちゃんともうあと二人で、三人の場面があるんですけど、うん、そこの、長野めいちゃんは女子高生なんですよ、設定がね。はい。女子高生であるがゆえに、もう、誰が聞いても、うん、それ間違いないよねって思う、正論、バーサス、大人だから、いろいろ経験したことによって、蓄積された、持論。この戦いがすごい面白いです。ほう。あ、面白いっていうか、なんか見てて、こう、胸がキュッてなるんですけど。ああ、はい。若いがゆえに、この、大人に正論を叩きつけるんですよね。うんうん。いや、こう、大人なんやからこうせえよとか、こうあるのが普通やろって叩きつけるんですけど、相手は大人なんで、いろいろ経験してきたがゆえに、こう自分の中で出来上がった、こう、論理というか、そういうのを、もう、大人の余裕を見せながら、女子高生の、さやかにこう、バッと、浴びせるんですよね、その持論を。はい。で、そこで、またやっぱり女子高生言い返すんですよ。そこの戦いが、めちゃくちゃ、よくできてるなと思って、もう一気に引き込まれます、ここは。おお。いや、でもね、あれですよね。僕は想像でしかないですけど、はい。なんか、その場面に出くわしたお父さん、いたたまれないですよね。どういうこと？いや、もうなんか、いや、その、映画の話は一回置いといてなんですけど、もし仮にね、僕がまあ、20年後ぐらいにね、はい、まあ、まあ、家庭があって、はい、娘がいてと思った時に、ああ、例の隠し子ね。隠し子じゃねえ。いねえから。はいはい。はい、まあ、そういう時を仮に今想像してたんですよ。はい。で、そしたらね、自分の奥さんと娘が、さあ、ちくそお互いの自論を譲らない喧嘩してたら、うん。僕もちょっとその場に入れないなって思いました。ああ。ゆうじろうさん、これ一回映画見てみてください。誰と誰が、その誰とさやかが戦ってるのかっていうところ、ほんま見てほしいです、一回。おお。で、ちょっと気になってきましたね。はい。で、その後に待ってる衝撃の真実。これもすごいです。
いいですね。プレゼンがうまいですね。はい。ありがとうございます。チャオさん、若い頃にはこう思ってたけど、今から考えたら、ちょっと若さゆえの過ちやったな、みたいなのあったりします？どうですかね。でも、なんか自分も結構反抗期やったりとかして、こうなんか、はい、なんかその時って自分の考えすべてが間違ってないと思うじゃないですか。ああ、そうですね。だからなんか、その明確な、なんていうのかな、エピソードトークみたいなのはないんだけど、はい。でもなんか、いろいろこう自分の中で正解やとこう思って信じて生きてたことが大人になったらなんか、やっぱあの時思ったのってちょっとやっぱり違うな、みたいな。で、後から気づくことが結構多かったですよね。毒親の話みたいな感じなんですかね。あ、正解です。あ、やっぱそうなんですね。はい。この映画は、毒親の映画です。心は痛むんですけど、戸田恵梨香お姉様は綺麗だし、永野芽郁ちゃん可愛いし、楽しめるよ。ちょっとこれ気になるんですけど、はい。その物語のダメージもらってるときに、ちゃんとあれなんですか、そこでなんか、ヒットポイントを回復するんですか？うっ！ってなった後に、はい。ってなり続けたとしても、結構この映画、永野芽郁ちゃんのアップ出てくるんで、その瞬間にちょっとほっこりしますんで。あ、かわいいってなります。はい、ちゃんと休息ポイントが用意されてるんですね。はい。ネットフリックス限定なんでしたっけ？今分かってんのはネットフリックスですね。はい。今アマプラ調べたんですけど、母性って検索したら、レンタルまたは購入って出てて、その下に、新任女教師、保健室のぬくもりってやつがありました。はい。まあ、そちらも気になる方はぜひチェックしてください。はい。というわけで、ネットフリックスみんな登録して、やってください。はい。僕は、ネットフリックス登録してないんですけど、アマプラでレンタル購入できるそうなんで、そちらで、見ようかなと思います。はい。はい。というわけで今週も、ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。また次回聞いてください。ママー。今回も最後までご視聴ありがとうございました。面白かったらいいねや高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。更新情報はツイッターで発信しています。ハッシュタグエア推しで検索してみてください。ツイッターアカウントのフォローもよろしくお願いします。それではまた次回ありがとうございました。